おはようございます。ただいまの出席議員は7名です。定数に達しておりますので、ただいまから平成28年第3回双葉町議会定例会を開会します。これから本日の会議を開きます。本日の議事日程はあらかじめお手元に配布した通りです。日程第1、会議録署名議員の指名を行います。会議録署名議員は会議規則第120条の規定により議長において3番高萩文孝君、4番菅野博樹君を指名します。日程第2、会期の決定を議題とします。お分かりします。本定例会の会期は8月31日開催の議会運営会でご審議をいただき、本日から9月15日までの8日間とすることにご報告をいただきました。これにご異議ありませんか。異議なしと認めます。よって会期は本日から15日までの8日間に決定しました。日程第3、初版の報告を行います。監査検査結果の報告、泊村行政、北海道電力株式会社泊原子力発電所視察報告、双葉地方広域市町村圏組合議会の報告、双葉地方水道企業団議会の報告をします。お手元に配布した報告書、議決書の写しをもって報告に返させていただきます。ご了承願います。これで書案の報告を終わります。日程第4、行政報告を行います。町長伊沢志郎君。町長、おはようございます。平成28年第3回双葉町議会定例会を招集いたしましたところ、議員閣議におかれましては大変お忙しい中ご出席を賜り誠にありがとうございます。6月定例会以降の行政経過についてご報告いたします。6月18日、渡辺和成選手のリオデジャネイロオリンピック自転車競技男子競輪出場を祝い、大会での活躍を記念し壮行会を開催いたしました。8月16日のレース当日は双葉町いわき事務所においてライブ放送を観戦し、町民の皆さんとともに応援をしました。惜しくもメダルには届かなかったものの、渡辺選手の競技に取り組む姿勢は町民の皆さんに勇気と感動を与え、子どもたちにも夢と希望を与えてくれたものと思います。渡辺選手の活躍に心から敬意と感謝を申し上げます。6月18日はいわき市で、19日には郡山市で双葉町の復興シンボル軸として位置づけております県道井手長塚線と町道久保前中浜線ほか2路線の事業計画説明会を福島県と双葉町合同で開催いたしました。また6月25日にはいわき市で震災前より計画のあった町道山田郡山線道路改良事業の説明会を開催いたしました。7月16日17日の両日はスパリゾートハワイアンズにおきまして、将来の双葉町を担う小中高校生の再会の機会と児童生徒同士のつながりと心の交流絆の維持発展のため集まれ双葉っ子2016を開催いたしました。全国各地から多数の小中高生と保護者の皆さんが参加され、ミニコンサートや双葉町民謡同好会による壁塗り人工の披露と参加者による体験、世代別グループ競技など行われ、参加された皆さんは楽しい交流の時間を過ごされておりました。7月18日は広野町におきまして双葉郡スポーツ交流大会が開催されました。双葉町からはバレーボール、野球、剣道競技に出場し、バレーボールは準優勝、野球は第3位、剣道は2選手が入賞という見事な成績を収めました。選手の皆さんの元気いっぱいのプレーに大変勇気づけられたところであります。7月19日、20日の両日は、
当庁の復興に向けた重点課題において、双葉町議会岩本副議長と双葉町商工会田中会長とともに国への要望活動を行いました。今回の要望活動は平成29年度の国の予算編成に向けて行ったもので、復興庁、経済産業省など関係省庁に対し、復興財源と国の支援体制の長期的な確保、帰還困難区域の取扱方針と双葉町への帰還可能時期の早期提示、町内の早期除染の実施、被害実態に即した賠償の実施と長期避難が続く双葉町民の生活再建支援、避難者に対する高速道路の無料措置の延長、高齢者が安心できる医療・福祉施策の支援継続充実、町・商工事業者の事業再開に対する支援措置など、復興に向けた喫緊の課題について、その実現を強く要望いたしました。要望先の大臣などからは、当庁の現状と復興の課題について、ご理解をいただいたものと考えております。今後も引き続き国等への要望を実施し、町の復興の実現に向けて取り組んでまいります。7月22日は福島県内の学校などの除染土壌等を早急に搬出できるよう、町有地を一時使用させてほしいとの自民党の要請に対し、町民の意見を集約すべきとの議会からの意見を踏まえ、双葉町町民会議をいわき市、勿来市民会館で開催いたしました。また7月29日には、双葉町行政区長会を双葉町いわき事務所で開催し、ご意見をいただきました。7月23日から25日は、国指定重要無形民族文化財、相馬野馬追が南相馬市で盛大に開催されました。双葉町騎馬会からも、6騎の騎馬武者が品羽号から出陣し、5号の騎馬武者とともに、ひばりが原斎場に向けて進軍し、甲冑競馬、新規争奪戦など参加し、かくかくたる武勲を挙げられました。また、7月24日には、今年度発足した双葉町相馬流れ山盆踊り保存会の会員と、大熊町の参加者、総勢76名による相馬流れ山踊りが披露されました。7月27日は、原子力損害賠償紛争審査会による町内視察が実施され、中間指針等に基づく賠償の実施の状況を確認するため、審査会委員や国の関係者など約20人が参加して行われました。中野地区復興産業拠点基本構想を説明するとともに、鎌田薫会長に対して、原子力損害賠償紛争審査会の今後の審議に向けた要望を行いました。今回の要望では、被害者一人一人の被害実態に即した賠償等が確実になされ、生活再建等を確実に果たすことができるよう、1、避難生活の長期化による精神的苦痛にかかる賠償、2、避難指示区域内の営農損害、3、避難指示区域内の営業損害及び収納不能損害、4、地方公共団体の財物にかかる賠償の4項目を審査会において審議し、指針に明示するよう強く要望いたしました。8月2日から8月8日まで、震災後初となる双葉町中学生海外派遣事業を実施しました。双葉中学校から6名、その他の避難先の中学校から8名、計14名の中学生が、現地の学校での交流やホームステイなどを通して、ニュージーランドの自然や文化に触れ、さまざまな経験を積んで、見聞を広めてまいりました。8月7日は県民スポーツ創創地域大会が南相馬市で開催されました。双葉町からは、少年ソフトボールと9人制女子バレーボールに出場し、9人制バレーボールは見事優勝、少年ソフトボールも準優勝を勝ち取りました。8月9日は、東日本大震災の津波で被災した防潮堤などの双葉町海外災害復旧工事の安全祈願祭、着工式が現地で実施されました。今回、海岸防潮堤の整備により、津波被害のリスクが大幅に低減されるなど、今後の町の復旧復興に弾みがつくものと思われます。事業は平成30年度の完成を目指し、福島県が整備を進めてまいります。8月25日、町立幼稚園、小・中学校の2学期が始まりました。
2学期からは幼稚園児1名、小学生1名、中学生1名が増え、園児・児童生徒数は39名となりました。8月27日はいわき市で、28日は郡山市で地権者等を対象とした仮称双葉インターチェンジの整備にかかる詳細設計等説明会を開催いたしました。9月6日独立行政法人都市再生機構と双葉町内復興拠点の整備等の復興まちづくりの推進に向けた覚書を締結いたしました。この覚書は町が行う復興まちづくりに関する計画調査設計等に関し独立行政法人都市再生機構から技術的な助言及び提案ノウハウの提供その他の技術的支援を受けるために取り交わしたものであり、これにより双葉町の復興拠点整備等の一層の加速化を図ってまいります。双葉町内のイノシシなどの野生動物の駆除対策につきましては、8月末までにイノシシが36頭アライグマ17頭ハクビシン16頭が捕獲されています。今後も環境省福島県と協力しながら継続的な駆除を実施してまいります。町の復興に向けた取り組みについてでありますが、復興まちづくり計画第2次を策定するにあたり、町民の皆さんのご意見を計画に反映させるため町民委員を主体とする双葉町復興町民委員会を6月24日に開催いたしました。特に今回の委員会には第1次計画の2本の柱である町民一人一人の復興と町の復興に対応する形で人の復興部会と町の復興部会を設置し、これまで2回ずつ開催し議論を行ったところであります。部会での議論に先立ち、役場の係長クラスの中堅若手職員で組織する復興まちづくり計画推進会議幹事会を開催し、 JR 双葉駅東側町中再生ゾーンの整備イメージと双葉町内における役場機能回復の在り方について検討を行い、有識者会議での議論を踏まえ、副町長と前課長で構成する復興まちづくり計画推進会議で課題の整理と素案の検討などを行っております。今後は政府の決定した帰還困難区域の取扱方針等を踏まえつつ、復興町民委員会でより具体的な検討を行い、年内までに復興まちづくり計画第2次の策定を行っていく考えであります。次にアーカイブ拠点施設についてでありますが、6月22日内堀福島県知事に対し東町の中野地区復興産業拠点への立地要望を行いました。これを受け8月29日に県の新生福島復興推進本部会議において要望通り東町へのアーカイブ拠点施設整備が決定されました。アーカイブ拠点施設へ多くの人が訪れることは、今般の複合災害によって最も深刻な被害を受けた町の一つである東町の復興加速化に資するものであると考えておりますので、今後県には町と十分に協議しながら今般の未曾有の複合災害の情報発信拠点にふさわしい施設を整備するよう求めていきたいと考えております。復興公営住宅第4期追加募集までの入居決定状況につきましては、7月末現在県内31カ所の復興公営住宅で238戸372人となっております。このうち勿来栄地区につきましては、全体整備計画戸数180戸のうち第4期追加募集を行った木造戸建て住宅72戸に対して55戸の入居が決定しております。今後も引き続き県とも連携して復興公営住宅への入居促進に取り組んでまいります。なおいわき市勿来栄地区の基盤整備工事については7月末現在の進捗率が 23% になっているとの報告を受けております。原子力損害賠償の状況につきましては、双葉町弁護団への依頼件数が本年8月末現在延べ281世帯717人となっております。また仮払い金から本賠償請求を行っていない方の人数は本年8月末現在で48人となっており、本年1月末の61人と比較して13人減少しております。引き続き請求手続きで課題を抱えている方を支援するとともに、未請求者の皆さんの賠償請求についても周知を進めてまいります。8月31日に示された
帰還困難区域の取り扱いに関する考え方の政府基本方針につきましては、双葉町は町域の 96% が帰還困難区域であり、その取り扱いが町の行く末に直結するものであります。今回示された政府方針自体は、政府としての基本的な考え方、大まかな方向性を示しただけのものですので、今後、町の考え方を国にしっかりと伝えながら、早急に中身の詳細を国に詰めさせたいと考えております。また、これまで内装、設備等の改修を進めてきた双葉町コミュニティセンターの工事が終了し、双葉町の帰還困難区域内公共施設としては初めてとなる町内への一時立ち入り者休憩施設として9月10日より利用が可能となります。最後に本定例会に提案いたしました案件について申し上げます。条例の一部改正が3件、平成28年度補正予算括弧案が5件、平成27年度決算の認定が7件、委員の任命が2件、合わせて17件となりますので、慎重なるご審議をいただき、議決賜りますようお願いを申し上げて、行政報告といたします。これで行政報告を終わります。日程第5、議案第51号から日程第21、議案第67号までを一括調停したいと思います。これにご異議ありませんか。異議なしと認めます。よって、議案第51号から議案第67号までを一括調停いたします。議案第51号から議案第67号までの提案理由の説明を求めます。町長、伊沢志郎君。町長。議案第51号、双葉町税条例の一部改正についてでありますが、これは所得税法等の一部を改正する法律の公布及び外国人等の国際運輸業に係る所得に対する相互主義による所得税等の非課税に関する法律施行令等の一部改正に伴う改正であります。主な改正点は、特例適用利子等の減額の額または特例適用配当等を有する者に対し、当該特例適用利子等の額または特例適用配当等の額に係る所得を分離課税することであります。議案第52号、双葉町国民健康保険税条例の一部改正についてでありますが、これは所得税法等の一部を改正する法律の公布及び外国人等の国際運輸業に係る所得に対する相互主義による所得税等の非課税に関する法律施行令等の一部改正に伴う改正であります。主な改正点は、町民税で分離課税される特例適用利子等の額及び特例適用配当等の額を国民健康保険税の所得割額の算定及び軽減判定に用いる総所得金額に含めることであります。議案第53号、双葉町コミュニティセンター条例の一部改正についてでありますが、これは当該施設を帰還困難区域内での一時立ち入り者向け休憩施設として使用するため改正するものであります。改正点は、双葉町コミュニティセンターの施設を占有して使用させる規定、および施設の一部を目的外に使用させる規定について、当分の間適用しないこととするものであります。議案第54号、双葉町もとい、平成28年度双葉町一般会計補正予算括弧第3号についてでありますが、歳入歳出それぞれ5億8936万1000円を追加し、歳入歳出予算の総額は111億4359万7000円となります。歳入の主なものについて申し上げます。地方交付税は、普通交付税の交付額の決定等により、2億1428万6000円を追加いたしました。国庫支出金は、福島再生加速化交付金など2602万2000円を追加いたしました。県支出金は、地域医療
介護総合確保基金事業補助金や緊急雇用創出基金事業など6383万3000円を追加いたしました。繰入れ金は東日本大震災復興基金など3389万2000円を減額いたしました。また前年度繰越金として3億1797万3000円を追加いたしました。次に歳出の主なものについて申し上げます。総務費は中野地区復興産業拠点物件調査、保証算定業務委託料や復興ポータルサイト構築業務委託料、情報セキュリティ強化対策業務委託料など1億2624万円を追加いたしました。民生費は地域密着型サービス等整備助成事業補助金や介護施設等の施設開設準備経費等支援事業補助金など7639万6000円を追加いたしました。衛生費は共同墓地測量実施設計業務委託料など1309万6000円を追加いたしました。労働費は緊急雇用創出基金事業の終了に伴い4414万5000円を減額いたしました。小支出金は財政調整基金や東日本大震災復興基金などへの積立金として4億957万7000円を追加いたしました。議案第55号平成28年度双葉町国民健康保険特別会計補正予算括弧第1号についてでありますが、歳入歳出それぞれ8220万3000円を追加し、歳入歳出予算の総額は17億1918万8000円となります。歳入は国庫支出金が国民健康保険制度関係業務準備事業費補助金などの増により25万6000円の追加、繰入れ金が一般会計からの繰入れ金1319万3000円の追加、また前年度繰越金として6875万4000円を追加いたしました。歳出は総務費の総務管理費が50万8000円の追加、保険事業費の特定健康審査等事業費が142万6000円の追加、基金積立金が3794万3000円の追加、小支出金の償還金及び還付加算金が療養給付費負担金及び退職医療交付金の返還金の確定により4034万9000円を追加いたしました。議案第56号双葉町公共下水道事業特別会計補正予算括弧第2号についてでありますが、歳入歳出それぞれ17万円を追加し、歳入歳出予算の総額は3億676万9000円となります。歳入は一般会計からの繰入金が1843万4000円の減額、前年度繰越金として1860万4000円を追加いたしました。歳出は公共下水道事業費の下水道総務費に17万円を追加いたしました。議案第57号平成28年度双葉町介護保険特別会計補正予算括弧1号についてでありますが、歳入歳出それぞれ1億2272万円を追加し、歳入歳出予算の総額は11億2399万4000円となります。歳入は一般会計からの繰入れ金120万9000円、前年度繰越金1億2151万1000円をそれぞれ追加いたしました。歳出は総務費が介護認定審査会運営費負担金の増などにより114万8000円の追加、基金積立金が介護給付費準備基金への積立金3999万9000円の追加、小支出金の償還金及び還付加算金が国庫負担金可燃度分返還金の確定などにより7860万6000円を追加いたしました。議案第58号平成28年度双葉町後期高齢者医療特別会計補正予算括弧第1号についてでありますが、歳入歳出それぞれ3730万5000円を減額し、
歳入歳出予算の総額は3,687万5,000円となります。歳入は後期高齢者医療保険料が保険料の減免により4,751万4,000円の減額、一般会計繰入れ金が105万6,000円の追加、前年度からの繰越金915万8,000円を追加いたしました。歳出は総務費の総務管理費が16万6,000円の減額、保険料の減免に伴い後期高齢者医療広域連合納付金を4,751万4,000円減額いたしました。保険事業費は122万2,000円を追加し、少々出金の一般会計繰出金を915万9,000円追加いたしました。議案第59号、平成27年度双葉町一般会計決算の認定についてでありますが、平成27年度双葉町一般会計決算額は歳入総額82億5,437万7,000円、歳出総額が77億5,700万2,000円で、歳入総額から歳出総額を差し引いた形式収支は4億9,737万5,000円となり、翌年度に繰り越すべき財源7,940万2,000円を差し引いた実質収支は4億1,797万3,000円となりました。前年度と比較し、歳入が399億8,975万5,000円、82.9% の減、歳出が398億5,728万円、83.7% の減となりました。歳入の決算概要について申し上げます。徴税は10億8,403万円で、前年度と比較すると固定資産税の償却資産等の減により、2億5,620万5,000円の減となりました。地方交付税は14億6,532万4,000円で、震災復興特別交付税の減により、1億3,934万1,000円の減となりました。国庫支出金は8億809万4,000円で、中間貯蔵施設整備等影響緩和交付金などの減により、402億6,752万6,000円の減、県支出金は29億8,994万1,000円で、福島県市町村特定原子力施設地域振興事業補助金などの増により、6億195万7,000円の増となりました。繰入れ金は9億9,675万8,000円で、東日本大震災復興基金や復興まちづくり基金、中間貯蔵施設立地庁地域振興交付金基金などの基金から繰入れを行い、各種事務事業に充当いたしました。次に歳出の決算概要について性質別に申し上げます。人件費は7億9,547万5,000円で、前年度と比較し1,324万6,000円の減、扶助費は3億4,387万3,000円で、災害潮位金の減などにより8,904万円の減、交際費は2億3,217万5,000円で、元利償還金の減により1,123万円の減となりました。普通建設事業費は前年度と比較し2,241万6,000円増の5,663万8,000円で、戸籍連算化システム機器の購入や番号法導入に伴う税住民情報システム構築などを実施いたしました。災害復旧事業費は町内防犯防災総合システム事業や仮設校舎賃借料などの減により7億838万円減の1億5,784万7,000円となりました。物件費は12億2,876万円で、証明書自動交付システム構築や防犯防災パトロール事業の増などにより1億6,899万9,000円の増となりました。補助費等は5億1,969万7,000円で、双葉地方広域市町村圏組合への負担金の減などにより2億4,573万8,000円の減、
国民健康保険特別会計や介護保険特別会計などへの繰り出し金は6億2137万円で314万9000円の減、積立金は37億7910万5000円で、中間貯蔵施設整備等影響緩和交付金の減などにより389億7997万4000円の減となりました。議案第60号平成27年度双葉町国民健康保険特別会計決算の認定についてでありますが、平成27年度双葉町国民健康保険特別会計決算の歳入総額は16億9847万7000円となりました。うち国庫支出金が7億8120万円、20万1000円で歳入総額の 46.0% を占めており、ついで共同事業交付金3億7703万3000円、前期高齢者交付金1億6146万3000円、療養給付費交付金1億1497万3000円の順となっており、なっております。また、保険基盤安定繰入金など一般会計からの繰入金は8683万8000円となっております。歳出総額は16億2972万1000円で、うち保険給付費が9億9648万6000円で歳出総額の 61.1% を占めております。次いで共同事業拠出金2億9244万4000円、後期高齢者支援金等1億5251万3000円、介護納付金6446万7000円の順となっております。歳入歳出差し引きの6875万6000円は翌年度に繰り越しいたしました。議案第61号平成27年度双葉町公有林整備事業特別会計決算の認定についてでありますが、平成27年度双葉町公有林整備事業特別会計決算額は歳入歳出総額ともに521万7000円となりました。歳入はすべて一般会計からの繰入金となっております。歳出は森林国営保険料70万8000円、公有林整備事業債の元利償還金450万9000円となっております。議案第62号平成27年度双葉町公共下水道事業特別会計決算の認定についてでありますが、平成27年度双葉町公共下水道事業特別会計決算の歳入総額は3億2339万2000円となりました。主なものは一般会計からの繰入金が3億470万1000円、平成23-24年度の原子力損害賠償金、括弧逸失利益分の支払いがあったことから、小収入が1829万6000円となっております。歳出総額は3億468万8000円となりました。内訳は、公共下水道事業債が1405万7000円、公共下水道事業債の元利償還金2億9063万1000円となっております。歳入歳出差し引き、1870万4000円は翌年度へ繰り越しいたしました。議案第63号平成27年度双葉町工業団地造成事業特別会計決算の認定についてでありますが、歳入総額は216万5千円となりました。内訳は土地使用料が203万3千円、前年度からの繰越資金が13万2千円であります。歳出総額は203万3千円で、全額一般会計への繰出金となっております。歳入歳出差し引き13万2千円は、翌年度へ繰り越しいたしました。議案第64号、平成27年度双葉町介護保険特別会計決算の認定についてでありますが、平成27年度双葉町介護保険特別会計決算の歳入総額は、10億7197万8000円となりました。主なものは、国庫支出金が災害臨時特例補助金など4億9131万3000円、支払い基金交付金が介護給付費交付金など2億3469万2000円、
検出資金が1億2,053万2,000円、一般会計繰入金が1億2,437万3,000円となっております。歳出総額は9億4,946万6,000円で、うち保険給付費が8億2,817万5,000円となり、歳出全体の 87.2% を占めております。また介護給付費準備基金積立金が6,000万円、地域支援事業費が822万2,000円、諸支出金が国・県等への返還金など3,196万2,000円となっております。歳入歳出差し引き1億2,251万2,000円は翌年度に繰り越しいたしました。議案第65号平成27年度双葉町後期高齢者医療特別会計決算の認定についてでありますが、平成27年度双葉町後期高齢者医療特別会計決算の歳入総額は3,466万8,000円で、うち一般会計からの繰入金が2,503万6,000円で歳入総額の 72.2% を占めております。歳出総額は2,550万8,000円で、うち後期高齢者医療広域連合納付金が1,970万6,000円となり、歳出総額の 77.3% を占めております。また総務費が381万4,000円、保険事業費が118万2,000円となっております。歳入歳出差し引き916万円は翌年度に繰り越しいたしました。議案第66号双葉町教育委員会委員の任命についてでありますが、教育委員の岡村隆夫氏が10月6日をもちまして任期が満了となります。岡村氏は昭和59年10月7日から教育委員を務められ、平成18年10月から平成28年3月までは教育委員長として双葉町教育行政の進展に大きく寄与されました。この度の改選期にあたり、岡村氏から後進に道を譲りたいとの申し出があり、今回新たに任命するものであります。新たに任命する高倉博久氏は人格が高潔で住民とのつながりも広く、教育、文化、スポーツに関して識見を持ち適任者であると考えますので、地方教育行政の組織及び運営に関する法律第4条第2項の規定により、教育委員として任命するため議会の同意をお願いするものであります。議案第67号双葉町教育委員会委員の任命についてでありますが、教育委員の井上涼子氏が10月27日をもちまして任期が満了となります。井上氏は平成14年10月1日から教育委員を務められ、双葉町教育行政の進展に大きく寄与されました。この度の改選期にあたり、井上氏から後進に道を譲りたいとの申し出があり、今回新たに任命するものであります。新たに任命する高野晴美氏は人格が高潔で、教育者としての経験と保護者としての立場から教育、文化、スポーツに関して識見を持ち適任者であると考えますので、地方教育行政の組織及び運営に関する法律第4条第2項の規定により、教育委員として任命するため議会の同意をお願いするものであります。以上、提案いたしました議案についてご審議ほどよろしくお願いいたします。提案理由の説明を終わります。ここで監査委員の報告を求めますが、事前に審査意見書を配布しておりますので、重点的な報告に努めたいとの申し出がありました。これにご異議ありませんか。異議なしと認めます。監査委員五十嵐和夫君。監査委員監査委員の五十嵐でございます。
平成27年度の、意見書、総務審査意見書は、決心により、提出しておりますが、2、3、お話しできればと、こういうことでお話しいたします。双葉町財政意見検討会並びに、経営健全化審査意見書の中で、27年度、単年度については、10.8% の実質公債比率、3年平均については 12.6% でございます。これは、国のスミス経済化基準を下回っておりますので、問題ないと思います。それから、審査意見の一端を述べますと、関西については、補正等の勉強会とか説明は一切ありません。これは議会が説明、全協議会で説明を受けたときに、それぞれの疑問を持って、正すとか正していただかないと、関西というのは結果だけを調べるわけで、それ以上なかなか調べることが難しい立場にありますので、これは議会の責任が大きいと思います。議会がしっかり話を聞いて、補正の趣旨とそれから内容を確認していただきたいと。なるべく私どもも関西に2名おりますけれども、その中で調べることは調べたいと思いますけれども、なかなか進んだものを調べるというのは大変でございますので、一つよろしく責任の重さを感じながらやっていただきたいと、このように思います。以上です。関西の報告を終わります。以上で本日の日程は全部終了しました。本日はこれで散会します。ご苦労様でした。